はい、お昼になりました。よいしょ。今日ちょっと時間がないっすわ。時間がないっていうのはね、食べる時間じゃなくて、もうこれ、湯戻し2分なんですよ。もう今多分5分ぐらい経ったんでね。やばいわ。はい。早速いただいてまいりましょう。名古屋台湾ラーメンって書いてあるね。台湾ラーメンなんですね、これ。ちょっとうまそうだったんで。これポプラで買いました。まあ、ローソンなんですけど、よいしょ。で、ポプラ、もともとポプラだったところなんで、これ、ライス、白ご飯、第 350g、買ってきました。これと一緒にいただきたいと思います。わー、うまそう。はい、湯気が出てます。いただきます。麺どころ若武者って書いてあるね。うん、買った後に気づいたんですけど、細麺湯戻し2分細麺って書いてありました。湯入れよる時にね、気づいてから、あ、やべえと思ってあ、細いね、うまそうな。いただきます。言ったか。うまい、うまいぞこれ、俺好み。うん、うん、うまい。でライス、うん、熱くない、あったかい、ほんのり、うまい。これも俺好み。うん、ご飯がうまやば、これハマりそう。マジでうまい。うん、あ、福島県二本松市の名店だって。あ、ちゃんと住所まで載っとるよこれ。福島県二本松市本町元町2丁目86の1ってちゃんとこれ載ってますわ。すごい、うまい。これ台湾ラーメンうまいな。うん、量も結構入ってますよこれ。あのカップが大きいだけじゃなくて、しっかり麺も入ってる。うん、これうまいわ。うん、うまっ。あっ、東洋水産、まるちゃんね。あ、うまいはずやわ。うん、これローソンしか売ってないんかね。うまい。多分セブンイレブンにはないよね、多分。
これほんと猫舌の僕にはありがたいぐらいちょうどいい温度。湯気出とるんですけど全然熱くない。うん、美味しいね、ご飯は。あ、これスープまで全部飲める系じゃ、これうまいわ。スープまでおかず系ですね、これは。まだ麺がこんなに残ってるもんね、これ。もうこれは満足だわ。税込み240円ぐらいだったかな。うん、でご飯が209円でしょ。で500円いってないよね多分ね、今日の昼飯代。ご飯に209円も出すんなら持って行った家から持ってくればいいじゃんって思う方いるかもしれませんけど、いや炊きたてあったかくてね、この量なんで、で持ってくる手間とかね、その危険性を考えたら全然こっちの方がいいわ。うまっ。だってタバコ毎日一箱買うこと思ったらこれ二つ買えるでしょ多分ね。そして健康にもいいね。うん、やっぱり物事そういう風にいい方向に、いい方向に考えていかんとあかんね。うん、なんで関西弁になったんだろう今。うん、でもスープがドロッとしとってね、ほんとおかずになるわこれ。うん、526キロカロリー、タンパク質 15.9g か、すごいな。でもご飯少女絶対足りてなかった。うん、あ、うまほんと冷めませんよね、この最近のか知らんけどカップヌードルの容器ってね、最後まで熱々よ。うん、あ、ちょっとお湯少なめでもいいかもしれんな。スープがかなり大きく感じる。絶対最後一口ご飯残しときたい。うん、ドローっとしとる。うまい。あと一口。
最後のね一滴までうまかったわ。最後ご飯で締めます。今日ここじゃないのよ。今日水筒持ってきたんですよ。あー冷たくてうまい麦茶がうまい。はい、ということで今日はまるちゃんのね、商品名忘れましたけども台湾ラーメンいただきました。むちゃくちゃ美味しかったです。皆さんもぜひ一度ご賞味あれ。ごちそうさまでした。腹パンパン。でもやっぱポップ弁のご飯がうまいわ。